メルバーだってだよ。ごめんなさい。以後気をつけます。こんばんは、こんばんは。今日はね、すごく疲れた。ちゃんとおにぎりいるよ。ちゃちゃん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 、あのリップスタンドもそのまま立ててあるし、おにぎりもリップスタンドもいるし、あのイジュールのおにぎり、何も特にしてないけど、月曜日疲れた。じわるって不意に思い出がじわるで、昨日の思い出がじわります。おでで、はい、洗おう、一緒に洗おう、ぐちゅぐちゅパッパ、ぐちゅぐちゅパッパ、うー、パジャマかわいい。またなんか GU パジャマ出たらしいですよ。なんかこれの下があのロングバージョン下がロングバージョン出たらしい。めっちゃ可愛かった。なんかね、キウイとか、それこそバナナとかあった。バナナめっちゃ可愛かった。なのでぜひ買ってくださいめっちゃ可愛かった。なんか GU のパジャマってもうすごい眠たくなるんですよそういう効果絶対ある。なんか何だったかな、これチェリーじゃん、キウイフルーツとバナナと、あ、ブルーベリーもあった気がする。愛知県飴、あのもう今日過去一穴濡れた。写真撮ればよかったけどその前に寝ちゃった。なんかもう本当にもうね、このたなんか前も濡れたって言ってたじゃないですか。その時と同じ友達と帰ってきたんですけど、その子といるとなんか濡れるんだよねキウイいいよね。ね、なんかさ、いちごとかあって可愛いよね。あ、ちょ、前あったのかな、アナンが時代に乗れてないだけかもしれないけど、それも良いですね。幸せなのほっぺだった子、メンズもありますか。メンズもあるんじゃない、あの普通のパジャマになると思うけど、さすがにバナナはないね雨女とかそういうわけじゃない。で逆にその子はなんも雨女だと思ってるんじゃない。ねえ、トウモロコシ、トウモロコシ、トウモロコシ、学校の子にね、いきなりちょっと待って、何トウモロコシの歌歌っとるのって連絡来てめっちゃ笑えるよね。それはさすがに笑ってよ、面白いよ君。とりあえず電車乗り遅れてピエン、電車乗り遅れたことは あるわ。なんかね、ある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 、そっか。今クレヨンしんちゃん見てたって。なんかさ、なんだっけな、今日なんかクレヨンしんちゃんに似てる子を見つけたらしい。友達の友達の友達ぐらいの子が、いや、トウモロコシの歌のことは昨日言われたこと一緒だよ。だけどもうそろみんなにバレてくる気がしてちょっと怖いんだよね。ちょっと学校行くの怖いんだよね。トウモロコシってみんなに言われそうで、前もなんか全然なんかそんな喋んない子と LINE してた時にあらだトウモロコシねみたいなこといきなり言われてってなったけど、その子はトウモロコシって知らなさそうだったからよかったけど、なんか偶然会っちゃったみたいな感じなんだけど、あ、やばい、その子から LINE 来た怖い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 。体育の先生にバレてるの、それは分かんない。体育の先生にバレてる、体育の先生にバレてないよ。検索してんのかな。なんか学校の子って意外とみんな検索してるから怖いよね、びっくりする。
みんななんか全然アナに興味ないと思ってたけど、意外とね、びっくりした。検索してるのかな、のかな、のかな。ね、多分そうだね。意外にびっくり。意外に先生、おいとも SK トウモロコシ歌ってSK にトウモロコシという歌は存在しません今日は言われた。お前今日は今週活動ないのか本当に。握手会あったらトウモロコシティー作っていくんだよ。いや、生誕って生きてきてください家の近所の人たちにやっぱり分かんない。知らなー、知らなー。おにぎりかわいい、かわいい。でもさ、あの事務所の人とかは多分知らないから大丈夫。こんにちは。あ、ちいだだだだだだの。ね、T シャツ届いたってね。アナムもね、まだね、実物を見てないんだよ。だから自分の T シャツが早くどんな感じか見たいんですけどね。これはね、主の時にあのルジーガール卒業する時に浜松の、 あの店員さんからもらったやつ。可愛くてあんま使いたいんだよね。減るのが怖くて使えない。これね、結構ね、お味がするんだよ。なんか多分ね、パンケーキにつけれるぐらい。あ、良い子は真似しないでください、絶対に。エチュードハウスのやつはね、お味するやつが多い。マロとドカンペン、そう、浜松って静岡のね。そうそう、そんな感じ、そんな感じ。なんかアナもなんかめっちゃサインしてる写真とか出てきて懐かしいとか思ったし、あのアルジの店舗行った時に、あの、あ、時計おしゃれでしょ、可愛いでしょ、これ今流行ってるらしい、流行りに乗ってみたで、それであの、うん、え、何の話してたっけ。あ、そうそうそう、あれサインしてね、届いたらだらだらだら、サインしてるのが届いたりとか、あとサインしてるの届いてない、なんか混ざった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 写真出てきたりとか、なんか読んだ。あとなんか店舗に置いてあるさ、アルジの店舗に置いてある自分のサインとか見ると、こんな時期あったんだなって思う。知ってまだね1年も経ってないのにガールズ終わって、早い、本当に早いわ。なんかびっくりする、時の長さの早がに、全然違うよね、時の速さの流れに、時の流れの速さに。おお、そう、ハンバーグ行ったことないんだよね、ハンバーグ。なんかなんか熱盛み、あ、違う、それは違う、違うな、ネブッチュ、あ、違う違う、なんて名前だっけ、なんかグーみたいなとこだよね。細かいことは気にしないって、ラブカチカブカチ、あ、そうそう、爽やか爽やか、全然違った全然違ったまだ1年も経ってないのにめっちゃ今後変わったと思う。まあ前髪の関係とかもあるかもしれないけど、アナなんか今日も学校行ったら顔変わったねって言われた。そう、アナは毎日顔が変わるんですよ、本当に怖いぐらい毎日変わるんですよ。千葉県民なのに数回行ってる、お、愛知県民に勝ってますね。大人になったんだ、君のことも好きだと言いたい。
トゥトゥントゥトゥントゥトゥン、毎日私は顔が変わっていってる。いい日もあればとてつもなく悪い日もあります。大半悪い日のことが多いです。今日はいいと思ったことはなかなかありません。まあそりゃそうでしょうかね。ね、本当に、ね、純喜だってから半年経つんだよ。信じられなくないですか。もうね、でコロナの時期が意外と長かったんだよね。本当にめちゃくちゃ短くてめちゃくちゃ楽しかったんですけど、私的にはどうした、何かあったっけ。前髪どう思う、もうちょっと雨に打たれて打たれて打ちまく打ちまくられてランチパックを食べて寝ちゃったからね。ランチパック何味が好きですか。あれ、ランチパックをお昼に食べなかったから多分警察にもうすぐに捕まっちゃうんですけど、許してください。ピーナッツ、ピーナッツ人気っていいよね。カレーだって、何それ、カレー味なんてあるの。あ、じゃあ自分が好きなのはこれで、アナちゃんが食べたのはこれでしょって書いて。あ、答え出ちゃったな。ピーナッツかチョコ、ツナ美味しいよね。めっちゃ種類ある。多分地産地消みたいなとこはないか、それは地域によって多分違う。めっちゃピーナッツバター人気じゃん。ピーナッツがちょっと苦手で食べれない気がして怖いんですよね。卵サラダ、うん、なんだそれ。そんなのあるんだ。正解はハムマヨを今日食べました。おめでとうございます。名前は読めないけど、やってくらーん、やってくらーん、おめでとうございます。パチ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 、おめでとうございます。ツナは魚なのは知ってるけど、何のさ、あ、マグロだ、マグロマグロマグロ。なんか混ぜてる音するね、一階からね、なんかね聞こえます。今日の夜ご飯は何でしょう。私的に何だろうな、予想はお好み焼き。今日の夜ご飯なんですか。サーモンだって。サーモンだって。多分サーモンを炙るんだよね。サーモンフライです、多分。これめっちゃ美味しいの、本当に。白身フライじゃなくてサーモンフライ。なんで混ぜてるかはちょっと分かんないけど、とりあえずサーモンフライです、今日は。だってさ、お好み焼き前夜ご飯だって。おお、サーモン、サーモンで混ぜる音しててちょっと怖いね。なんでだ、だけどちょっと、だけどちょっと、お寿司行きたい、それは行きたい。マヨネーズ使う、タルトルソース派。アジフライは好きだけど骨があると嫌だ。揚げ物の衣かな。ああ、そうかも、そうかもしれない、そうかもしれない。なるほど、トウモロコシの、だってこの前偶然目撃した、あのとかネットで鹿島で出てよ、ピュン。サーモンバジル食べたい、それはもう草だね。お腹空いてきた、モグリンチョ。さてな、アナちゃん揚げ物で一番好きなのはサーモンフライ、もしくはなんか揚げ物はなんか太りそうであんま食べたくない気もするけど、サーモンフライは好きです。イカリングも好きです。フライやったら浮きです、です。でも結局でめっちゃ揚げ物好き、キュンです。サーモンの寿司食べたいな、食べたいな、ただ食べたいな、君のことが食べたいな、
今日もお腹いっぱいな、食べたい食べたい、もっともっと食べたいな。ドゥルン。おう、92日目ありがとうございます。ドゥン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 。今日は揚げ物をカニクリームコロッケにしました。いいな、美味しい。それカニのクリームのコロッケ。100日目に何にするなんちゃ、あのどうしますか。ショールームもしない、あの100日目まで来てやらないっていう。どうしよう、どうしよう。100日目って何曜日になる。やばい。今日が92 93 94 95 96 97 98 99。あと8日後。今日の夜ご飯は皿うどんだよ。お皿のうどん、すごいね。なんだそれ、なんだそれ。火曜日だって。平日なんかよ、土日じゃないんかよ。そこはね、そこはね。7月の14日だって。だんだん誕生日が近づいてくるわ。長崎名物みたい。初めて聞いたことはないよ。なんかお母さんがたまに言ってるかもしれないです。あと908日で1000日。長いな。ラブリンちゃんありがとうございます。キュンです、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 キュンです。積み木ロット。誕生日もそう、誕生日ね、平日らしい。旬です。でもそっちの方がいい。学校で言ったらおめでとうってなるから。あら、初めてなんだよ学校で祝ってもらえるの。本当に今まではもう夏休み期間だったんですよ。だから誰にも祝ってもらえない。学校でさ、なんかさ、乾杯みたいな、みんな水筒と水道とかでやってたんだって。それめっちゃ羨ましかったけどさ、なんか日直さんがさ前に出て、今日は誰々の誕生日です、ハッピーバースデーダーユーみたいなさ、あれめっちゃ羨ましかったけどさ、アナがさ、アナで誰にも言ってもらえなかったからさ、あの誕生日、あの夏休み中で。でも今年初めてなんだよ。それが嬉しいんでございます。だから平日で良い。7月26。そうなんだ。そう、そんなことやるんだよ、そんなことやるんだよ。夏休み、あでもね、いいね。本当に冬休みってか冬がいいよ。もう暑いな、夏になって改めて思う。冬は本当に素晴らしい時期である。もう日焼けはまあ気をつけ、まあ、気をつけながら日焼け止めた方がいいけど、まあ大丈夫でしょ。あとまあ寒いでしょ、まあ、寒い方が好きなんだよ寒いでしょ、まあ、あと服可愛いんでしょ。夏も可愛いんだけどね。はい、あと何を言うの。居心地がいい、住みやすい、気分がいい、モチベーションが上がる。本当か分かんないけど、冬休みがある、クリスマスがある友達がさ1234、1234って数えてめっちゃかっこいいんだよね。ほんな普通に1234って出てくる夏生まれは夏が嫌いだよ。やだ、秋もやだ、秋もやだ、冬しか勝たん。アナンの一番の推しだと思う、冬って。本当に冬しか勝たんこれを心の底から言います。なんだっけそれ、ポチャコじゃなくってさ、ギョギョ丸じゃなくってさ、なんだっけ、なんだっけ、マータサさんがさ好きなキャラクターでしょそれ。なんだっけ、名前出てこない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 。金魚、金魚。トトマルちゃうで、トトマル黒いやつじゃない。
あーみたいな。え、トトマル違うよね。え、なんだ、金魚、キョン魚、あ、キョン、キョン、キョンコさん、あ、それは日向坂さんだ。え、あれ思い出したいね。そんなことないよ、誰か多分今調べてるよ。マータさんとグッズでコラボしてた。そんなことないよ、僕はそう思わない、そんな君なんて。ということで今日はこの辺で終わろうと思います。43分だもんね、いい時間だ。クラゲありがとうございます。さて、見てくださった1747人の方ありがとうございます。コメントしてくださった方ありがとうございます。星ギフト投げてくださった方ありがとうございます。また明日の時間も連絡します。明日、明後日は多分朝やります。時間遅れたけどありがとうございました。明日はちゃんと来ます。ありがとうございました。じゃあ今日も安全運転にペペロンチーノ、ありがとうございました。おやすみなさい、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 またな、ありがとうございました、バイバーイ、バイバーイ、またなー。